写真拡大。ソフトバンク 7-0 西武 CS11 日、メットライフ。西武は11日、本拠地でのパーソルクライツさん4回と先頭が四球で出塁するも得点にはつながらなかった。4回は無視一塁から外崎、山川、栗山が地下の直球の前に3者連続三振に倒れた。8回西から源太がヘッドスライディングでこの日チーム2本目となる内野安打をもぎ取ったが、続く森が内角のカットボールを振らされて三振に。またも得点機を逸した。この日の地下は最速157キロの直球に加え、代名詞の大きく落ちるフォーク、そして打者の手元で鋭く曲がるカットボールをストライクゾーンに精密機器のように投げ込み、西武打線を翻弄。外崎がコントロールが良かった。追い込まれる前に手を出したかったが、手が出ないくらいいいところばかりだった。良すぎて何もできなかったと白旗を上げれば、山川も直球がやっぱりいいですよね。直球があってあれだけきっちりコントロールされれば、シーズン中は荒れていることもあるけど、今日はカウントを悪くすることもなかったと制球力に舌を巻いた。結局得点圏に走者が進んだのは初回と6回のみ。三塁を踏むこともできずに敗れた。赤田打撃コーチは点差もあったし、走者が出ても送るというよりランナーを貯める展開にしたかったが、今日の地下に連打は望めなかった。そのくらい良かったと相手エースの鬼気迫るピッチングに脱帽していた。この日の敗戦でソフトバンクが日本シリーズ進出に王手をかけた。12日に予定されていた第4戦は台風19号の影響で13日に順延となり、西武は週1日を空けて背水の陣でゲームに臨む。山川はもともと 8.5 差あった中でやり返してきた。チャレンジャーとして割り切って全部出し切ると不退転の決意を口にしていた。安藤かなみ、かなみやん。